それは私も同じ。まっすぐ夢に向かって走るあなたを見て、自分もそうなりたいって思えた。スペちゃんの純粋な気持ちが私に大きな一歩を踏み出させてくれたのよ。鈴鹿さん、私絶対に日本一の馬娘になってみせます。ところで鈴鹿さん、さっき私のことをいつもと違う呼び方で呼んでくれましたよね。そうだったかしら。呼びました。とぼけないでください。もう一回、もう一回お願いします。スペちゃん。